はい、どうも皆さんこんにちは、てるです。ナナッシーです。ナナッシーってちょっとフナッシー的な感じで。あ、なるほど。はい、今回はナナッシーさんと対戦していきます。僕が使うデッキはですね、こちらです。ドーン、祭り魂よりバニラデッキです。あのバニラっていうのはこういう感じで能力が書いてないクリーチャーのことですね。こういうアクアブレードとか能力が書いてないクリーチャーをバニラと言います。で、それをこの侵略カードで侵略してボンボン殴っていくようなデッキになります。なるほど。はい、じゃあそちらはどうですか。ミラダンテさんです。お、トリーバ。トリーバさんですね。もう七井さんといえばトリーバ。これしか使えないっすね。もうこれ修行ですから。修行開始ですよ。え、修行って負ける試合をやることっていうのかな。いや、勝てるかもしれないじゃん。わからない。修行開始だ、七井。いえ。最初はグー、じゃんけんぽい。はい。はい、いつも通り私の勝ちです。はい、はい、はい、エンドです。逆転のオーダー、グロー。じゃあ1枚置いて、1マナアクアティーチャー、タイノ。は、早いっすね。効果で、カードに能力が抱えてないバニラクリーチャーを出すと1枚ドローですね。はい、では、はい、はい、ライフです。フェアリーライフです。はい、エンドです。ドラン。ここで僕は何をすればいいんだ。1枚置いてタイムというしかない。やばい、珍しい。祭りだわっしょいが来ない。ドローします。祭りだわっしょいが来ないよ。わっしょいできない。わっしょい、わかったわかった、わかったわかった分かったよ。ピクシーライフで、はいよ、チャージします。エンドです。ドラン。おかしいの、引かないの。あれ、おかしいの。じゃあ3マナ炭酸マー、効果で、カード能力が書いてあるといただけたんで1枚ドローします。どれも引かないな。タイム、はい、ドローします。侵略を引かない。消え。炭酸マン、炭酸飲んでる。分かったよ。炭酸プシャー。分かった分かった。炭酸汁プシャー。フラッシュ。炭酸汁プシャー。フラッシュ、フラッシュみたいな感じ。ちょっとよく分からないな。プシャー。ではちょっと警戒しましょう。炭酸マンなし。超人フェアリーホールで。お、動いた。プリンちゃんにして。わあ、して。エンドです。はい。アタックできなかった。と血マナを置いて、お祭りさん血マナ、あ、違った。アカティーチャーも置いて、で、3マナで、アルパカハンマー交換、能力かかりないクリーチャーでたので、アカティーチャー交換2枚と、ウィンウィンと大丈夫です。はーい、戻します。侵略カードが来ねえぞ。やったね。やばいぞ、回ってねえぞ。やったね。どういうことや、これじゃあミラダンテが出てきてしまう。お、いったな。やべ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 。お、いったな。俺、引いたところでっていうのがある。超次元ホワイトグリーンホールで、はい、もう一回プリンちゃん出ます。あら、炭酸マン。あー、ホワイトグリーンホール効果。ホワイトグリーンホール効果は使いません。お、使わない。で、プリンちゃんで炭酸マン。炭酸マン。いやー、炭酸マンがずっとアタックできないよ、俺っつって。エンドです。ダップドロー。うわ、ようやく引いたよ。じゃあ1マナで。はい。祭り出ましたよ。出たわ。効果で、1コスト軽減ですよ。あー、2コストだ。コスト3以上の、能力が書いてないクリーチャーが出ると2減ります。はい、昇格するコスト。なので、1マナ、アルパカさんも1体で、溜めてくる。効果で2枚ドローですね。で、1マナ、あの一応これ召喚用意してないやつ、ね、召喚用意してるやつでこう分けてみましょう。で、1マナで、炭酸マン、またすか。で、効果で2枚ドローですね。で、これ以上出せねえな。この子が殴れるんで、じゃあアルパカさんアタック時にビーストホークなので侵略ダブルです、ね、サイナス、うん、ダブルブレイクです。はい、効果このクリーチャーガード守ってます。どうぞ。はい、ドローします。自然のビーストホークの上に乗ってる。怖い怖い怖い、ほんと怖い。アタッカー4体。じゃあサイクリカ、うわ出てきた。じゃあサイクリカでホワイトグリーンホールゲンジ入った。あー、みなぎってきた。みなぎってきた。じゃあアンタッチブル出します。アンタッチブル、はい、でホワイトグリーンホールの効果で入れます。はい、あ、それ あれだろう、サイレントヌンチャーとかいうなわけねえよ。これアボボビブブベイ、そうでもない。あ、わかんねえか。じゃあサイレントスパーク回収します。はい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 、うわー、いやー、まあ、すごいかもしれない。で、次あれでしょ、ホワイトグリーンホール打つんでしょ。で、今サイクリが出しちゃったから、エンドっすね。エンドっすか。はい、あ、ちょっと待って、この子が動くないって。え、プリンは出して、プリンでこの子出しちゃったかな。そう、ホワイトグリーンホールでこれを出しちゃった。
プリンにコロコロした。なんでそうなる。これもアタックできるから、ね、アタックできるよ。オッケーです。アタックできるじゃん、ね、とりあえずシールドに仕込みたかっただけ。せやね。何これ。これは何わかんない。勝ちましたね。ニワナ、いやわかんない。ニワナでですね、進化設計図、はい、します。効果で、山札が6枚ですね。3、4、5、6枚見せて、新クリーターを全て回収。あのスペルしかない。じゃあ、ここら辺ですね。やりました。はい、やりました。山札しました。で、殴れるのが4体いるんですけど、はい。うん、マイスありますね。まだマナーゾーンにカードがあるんで、いいの2マナで。消しちゃうよ。進化設計図。うわ。ふいん、ふいん、ふいん、ふいん。ふいん、ふいんと。これは危険だ。1枚、2枚、3枚回収。すべてなんでね。これは危険だ。はい。もうこれで侵略勢は揃ったな。危険すぎないか。危険すぎるね。侵略勢はとりあえず揃ったんで、ここで僕は何をするかっていうと、殴ってくるんです。グラビティゼロで能力書かれてない、能力書かれてないクリーチャーが3体以上いると、はい、グラビティゼロで、あ、ここら辺がうにゅうにゅうにゅうと。合体します。はい、3枚ですね。が、トライルは。完成と。はい。トライドグマさんはですね、まあ、名前、さっき言った通り、効果がないクリーチャーが3体以上いると、タラルでいきます。で、リキッドビブルの上に進化ですね。えひじゃあ行きましょう。はい。ですね、じゃあどうしようかな。まずはトリプルブレイクか。トライドグマで3枚ブレイク。はい。ブンブンブンと。サイレントスパークス。うっ。サイレントスパーク言われた。うん。はい、どうぞ、はい、タイムです。はい、よろしくお願いします。ニーデンデー。え、出しちゃっていいんすか。いや、ダメ。でもまだ、まあ、1枚あるからね。1枚あるから、まだ、まだ。そして、まだ、なおかつ、いけねえな。一応バトルゾーンする。そうです。エラランジさん。はい、動けません。はい。はい。で、この子破壊すると戻っちゃうんだよね。手札に戻ります。戻っちゃうから、手札に戻る。でも、進化させられても困るし。せやね。この子っす。あ、はい。じゃあ、はいですね。ピョンと。で、サイちゃんで。サイちゃんで、まあ、アタックできる子たちを。ピョンと。ワンフル。はい。うおー。あれ、全滅してないっつって。はい。はい。エンドですか？エンドです。アンタップされないと。ドロー。弱っ言うて、革命ゼロ発動されるの痛いんで、で、ね、今手札が飛んでったんで。1マナ、赤字じゃ今やっても意味ねえな、ターエンド。ドローしまーす。アンタップ。あ、そうだった。すっかり忘れてました。いやー、これ厳しくね。あれ、じゃあもうこれ。1、2、3、4、5、6。クロックが出たら勝ち。くそ。でも、その、ちょっと怖いな。アボバビブブベイだったら怖いな。そう、アボバビブブベイって本当に怖い。だからアボバビブブベイ。言えてない。アポカリプスデイね。うん、ミラダンテの革命ゼロがマジでうざいから、それにしないように頑張ってあのシールドはとりあえず割らない。いいんですよ。ミラダンテさん怖えー。マジで強え。ビートデッキやん。マジで強え。あ、なんかひらめいちゃったかも。お、ピコーンと。ピコーンと。耳にコーンときたわ。コーンときた。もうバン様、もうここでいいです。バン様はさようなら。バン様さようなら。エメラルードさんで。ゴーナ使ってエメラルードさんで。エメラルードだ。これは、これはサイレントスパークだぞ。もし込みました。その後って書いてあるんで、別にしなくてもしなくても、してもしなくても、その後はもう、ポンと置きます。なるほど。はい、で、今5マナ使いました。た。4マナありますね。あります。使って、ホワイトプリンホール使います。4マナプリンはない。4マナプリンはないので、このまま、キルを出すしかありません。キル出すか。おう、キル出した。で、何もないと。他に出すだっけ。何もない。出せない。連動はしない。なあ、でもグラビティゼロだからな、結局出てくる。そっか、でもわざと殴らせて。この下、ちなみにあれですよ、赤字ちゃん2枚と炭酸も1枚です。ね、だからつまり111、はい、グラビティゼロってなるんですよね。いや、なんだ、あの、能力抱えてるから。あー、なるほど。能力抱えてないクリーチャーのグラビティゼロ。いや、なるほど。じゃあ破壊してもいいね。まあ、いいんだな。じゃあ、ミラダンテさん、バーンチ。うわ、手札に戻ります、破壊作業。はい、では、ではサイちゃんで、ね、サイちゃんじゃないな、今サイちゃんで、ダブル、ダブル、ここから、そっからです。ウィン、ウィンと、はい、プリンちゃんでパンチです。ウィンと、エンドです。後ろ、黒、次の2枚、クロックが2枚見えてる時点でもうかなり厳しいところまで
来ちゃってるような感じがするんですが、1マナアズイラバッキョイ、はい、1マナアクアティーチャー、はい、で、1マナ、ブレイブ効果で2枚ドロー、1マナ炭酸マ効果で2枚ドロー、どんどん出てくる、1マナ、はい、炭酸マ効果で2枚ドロー、で、1マナアルバカンマ、はい、効果で2枚ドロー、やばいやばいやばいはい、手札がめちゃくちゃいっぱい、どうしようかな俺ここで、iPhone ミラー10出したら勝ちって言いたいんだよな手札が多すぎる、あまりに手札が多すぎる。で、今出したの整理するとここら辺かな。で、出せるんだけど、あのトライドグマさんが、はい、それ絶対あれだな、うん、サイレントスパークだな、絶対サイレントスパーク、一瞬にして場を消すかもしれない、それ怖いんで、それちょっと怖いんで、ミラダンテさんで、ミラダンテさんがうざったらしいな、うざったらしいな、しかも方法がないんで、どれを破壊するんですか、サイクリカレー、はーい、これは下ですね、下ですね、はい、タワインドス、プリンちゃん、破壊してくれてもいいのよ、いや、ダメっす手札が今 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,13 枚ある。で、ターン始めに6000以上いるんで、覚醒、覚醒します、ダブルブレイクになっちゃった、やったねきた、サイクリカ、はい、サイクリカで、はい、リフォール開始します、はい、で、ワンチャージ、ワンチャージ、水があるので、はい、ドンコム、はい、おう、ドンコム、ブロッカーはガーティーちゃん2枚います、はい、シーライフ回収して、どれ、この子は、でももうマナ多いからな、そうやね、大丈夫な、一回戻りましょう、はい、戻りましょう、はい、中身は一応炭酸マン2枚とブレード1枚です、はい、でシーライフは回収と、はーい、でもう使い切ったよね、うん、ロゴも使ったかな、じゃあ接続遊んでダブルス、それはティーチャーでどうぞ、じゃあプリンちゃんパーンチ、行きましょう、プリンちゃんパーンチ、もう無理です、じゃあ今サイクリック出したのか、うん、やらない、あ、エメラルドできるんだ、できます、あ、じゃあエメラルドパーンチじゃあミラダンテパーンチわけです、はい、手札多いよ、最後のシールドはですよね、ですよね、録画が止まってたというわけで、はい、今回使ったデッキは、まあ、松井ダッシュとかいろいろ入ってますね、バニラデッキは非常に初心者の方でも作りやすいデッキになってますので、まあいくらぐらいかな、だいたいまあそんな値段かからないと思いますけど、はい、松井ダッシュとかそのサインの数侵略系ですね、まあクロックさえクロックとかがあればね、あのトリガー枠としてクロックとかがあれば、まあ、あとは別にそんなに安いはずなんで、非常に、作りやすいですし、初心者の方でも簡単にできると思いますので、ぜひ作ってみてください。それでは今回の動画以上になります。よかった、同じこと2回言ったよ、やったな、やったな、これが録画停止の恐ろしさ、うん、残量がない、イエス。